西湖観光の2日目です、朝の7時58分です、もう中国は毎度のことながら朝はダンスタイムですね。いろんな人が踊ってますね。こちらでも踊ってます。まあ年配者が多いっちゃ多いですけどね。なんか先生がこちらでは指導してますね。まあ長々と続くのでここらで報告を終わります。